こんにちは、ゆうです。パズドラのお時間です。はい、今日は無課金サブサブ赤、何だっけ、あ、書いてある、長老自分のアカウント名忘れるんかいっていう長老やっていきたいと思います。今日から仮面ライダー、今ね、撮影日が5月1日月曜日15時ちょうどなんですけど、はい、それで長老で仮面ライダーコラボガチャが来ておるので引いていきたいと思います。はいはいはい、無料ガチャはね、僕も全部、多分僕の知ってる限りの無料ガチャは全部ゲットしまして、称号もゲットしまして、リクエストもだいぶクリアしたので、まあね、この仮面ライダーガチャって、まあラインナップ見せ、お見せした方がいいか、めちゃくちゃね、優秀な闇属性が多いんですよ。で、まあ、これは、まあ、動画内でやろうかなと思ったんですけど、ちょっとこそトレというか、こそっと仮面ライダーブラックさんを一体交換しちゃったんで、もう弾がなくて、ちょっと地引きするしかないっていうね、オタクにはもうそそられる展開なんですけど、はい、それでは、ね、やっていきましょうか。まずは無料から仮面ライダーコラボガチャ。全然ダイヤ卵さんはね、恥ずかしがらずに出てきてくださって大丈夫です。とりあえずね、闇属性縛ってるんで、もう優秀な闇属性のコラボってね、一気に仮面ライダーになったのね。アギトですね。ごめんなさい、知ったかした。クーガでした。はい、クーガでした。クーガはね、ちょっとね、ちょっと光ドロケはあんま用事ないんですよね。はい。取れてるよね。あ、よかった。それでは、これもクリア報酬開催記念。仮面ライダーコロシアム、人類の幸せのために地獄級。人類の幸せのために地獄に進む。まあ、なんと悲しい。これ、こそ、おえ、知ってます？仮面ライダーファイズって、まだガラケー時代の頃に、ゴーゴーゴーって押して、スタンバーってなって、カシャンって変身するんですよ。よかったな。乾匠さんなんですけど、主人公の名前はね。で、半田健人さんが演じてらっしゃるんですよ。半田健人さんはちなみに、いつでもファイズが演じれるように髪の毛を長髪に保ってらっしゃるみたいですね。それでは、こちらが本命ですね。クリア報酬。星6開催記念じゃない。人類の幸せのために壊滅級。人類の幸せのために自らは壊滅してもいい。ヒーローの定めですね。うん。あ、そっか、ダイヤ。あ、エクステイ心がやったっけ。ごめんなさい、適当で。やんね。あ、でもこれ武器使い道ありそうですね。ワンチャンでもたまにもできるからね。はい。ちょっと闇属性で縛って特殊なアカウントなんで。はい。それでは、魔法石使って、聞いていきましょうか。購入歴無料配布97個ですね。はい、97個言うたらもう不合よ。無課金で97号って言ったら97号ちゃうわ。仮面ライダー97号ちゃうねん。97個って言ったら、おっ、そうだ、16回回せますね。16回どうしようかな。ちょっと5連続のおまけ見てみますね。あー、これか。ちょっとあんまりなんかね、ちょっと一回一回これやったら噛み締めたいな。噛み締めたい。それは、抱き締めたい。おお、ごめんなさい、しょうもないこと言ってたら、まさか。狙い言ってなかったですけど、とりあえず闇属性と何でもいいですよね。え、これってもしかして、あれ、水かな？水でした。水闇でしたね。05。アシストでもね、アシストは僕、このアカウントは、ちょっとそこだけは緩くさせてもらって、ガバガバ設定なんですけど、家族性も OK なんで、はい。よし、最先いいっすね。何の話したか忘れた。僕の知ってるのは、龍騎がめちゃくちゃ好きで、龍騎はね、もう、龍騎と、ファイズは映画見に行ったんですよ。勇気とファイズは映画見るほどガッチガチにハマっちゃってて。アマゾンね。
4体所持か。こんな持っとったんや。あ、自動回復が強化されて、ワンチャンですね、今 HP30% 回復って、結構貴重じゃないですか。はい。よし。ごめんなさい、なんかずっと左手で今、太ももさすってた、僕。トッピー！あ、出た、よかった。ごめんなさい。もう適当で言うたら、なんて切り返そうかなと思って、今考えたとこなんですよ。トッピーって叫びながら。よし、あ、よし、ちゃうわ。金卵でよいしょ言うてたら、まあ、今時金卵もよいしょ言うけどね、はい。これね、フォーズいいっすよね、なんか知らん間に7ターンずっと自分の攻撃力連覇、実質なんか、浮遊みたいになってるじゃないですか。いいっすよね、これ。さてさて。まあでも、言うてダイヤ1個しか出てないよね。ああ、そんなん言うたら、お、これ違いじゃない？オーズだったっけ？僕、響き見てたんですよね。オーズの最中にあのお話すんの。響きの、細川さんがね、かっこよくて、アメトークとかでもね、家電芸人、闇属性なりゃ、今なんでちょっとスルー仕掛けたん？闇属性なりゃ、これは、あれですね。ちゃんと合法的に闇属性の進化があるということは、もう合法的に使っていいということですね。はい。すごいんですよ。キビキってね、なんかもう、太鼓みたいにどんどん叩いて、デッキ最後、やっつけるんですよ。やったらごめんなさい。間違ってたらごめんなさい。龍騎のかっこいいのは、カードをセットするんですよね。それで、おーい！で、なんとかベントとか言うんですけど、その、機械音から発生でこれ、これでしょうか。あ、着せ替えかい。これ着せ替えなんかい。でもかっこいいな、なんか。新仮面ライダー。ごめんなさい。全然読むとこ間違ってましたね。はい。仮面ライダー第2号コートフォーフロム新仮面ライダー。変身後は仮面ライダー第2号フォーム新仮面ライダー。え？どこが変わった？どこが変わったかわからんけど。いや武器強ですね、これ。無効感じゃなくて。マシンタイプ付与できて、チーム HP3 つ。今の、しかも威嚇でしょう。チーム HP が結局正義の世の中に乗ってきてるじゃないですか。ほんま、言いたいことも言えないこんな世の中ですよ。勇気出てきたね。よっしゃ、よしよしよし。ただ、このアカウントは闇で縛ってるんで、ちょっとあんまり用じゃないんですが、個人的に大好きなんで。ここら辺にちょっとボイス欲しかったな。ファイナルベントとかだけど。ゾルダとかも結構好きなんですよね、僕。ああ。ちょっとあれちゃう？もしかしておしゃべりに夢中になってる間に、金卵連続してないですか？あれ、でもさっき、新仮面ライダーの呼んでたな。アギト。クーがやってたから。それさっきも混ざった。よっしゃー。まだまだ相性ありますもん。全部突っ込んで。よっしゃー。いやー、バレンか。あ、はいはいはい。ここら辺あんまわかんないんですよね、僕ちょっと。攻撃キラー付与できて7個も付与できる。で、水、副属性水にできて、チーム HP 大正義。おっし、おっし、おっし。いいよ、いいよ。とりあえずね、ダイヤやったらね、交換の弾になるんで、僕、交換ができない、ダイヤの、何やったっけ、リバイス&なんとか、二人組が欲しいんですよね。なんなら2体欲しかったんだけどな。よしよし。ちょ、今、ゴッドフェスにね、ちょうど用事がないっていうことで、このアカウント、仮面ライダーに全部ぶっぱし、おい、いいっすね。え？そんな持ってんの？そんな持っとった？あ、そんな持ってたんや。ダブル。ダブルじゃないんですよ。ダブルなんですよ。あと2回やん。こんな高速で弾いてたっけ？なんか一瞬自分のフリーの課金OKアカウントを弾いてる感じで弾いてたけど、
アギトやんね、これ。クーがやってたから、もう3回目やん、これ間違えんの。よっしゃ、ラストか。ラスト。いやー、ラスト。ちょっとね、仮面ライダー個人的に大好きなんで、テンション上がりすぎて、いろいろ思い出話してたんですが、今日はね、はい。この一球に、すべてかけた、仮面界、すべてをかけたいと思います。僕、変身も好きなんですけど、変身ってクールにね、変身するライダーも好きですね。よっしゃー！いやー、なんで、よし、それだけ決めていきましょうか。はい、仮面ライダーガチャ、こんな感じでございました。はい、アギトですよね。もう、最後、これわざとやってるんじゃないですよ。ほんまに名前覚えないんで、クーがファイズ、エキサイココロガと、ゼロ、はい。と、これもわからへんの、ビルド、アマゾン、ポッピー、ポーゼ、ウォーズ、1号、新2号、龍騎、ポッピー、クーガやね。もう覚えた。ブレイド、ポーゼ、ダブル、クーガ。よし。それではちょっと交換状見ていきましょうか。もうこれ一気に交換したいんでね。いや、ワンサカできますね、もう。素材の宝庫よ、これ。何だったっけ、ヒコマロさんの。なんとかの宝箱やーと思ったけど、案外交換できひんのね。案外交換できひんのね。これがこう、あ、いや、ごめんなさい。ブラックさんがいるからか。いやー、これ困んなー。困るなー。ブラックは持ってるんか？こんな球いいひん。こんな球ない。こんな球ない。ちょっともう引くぐらい球ないんですけど、なんか改めて思うと。シャドウムーンがね、この前交換し忘れたの、絶対交換したいんで、ちょっとね、また何かのついでにね、ちょっと交換動画出しますわ。ではね、ちょっとね、はい。こちらが、仮面ライダーコラボガチャの結果でございました。ね、今回は、ね、ここら辺でお開きにしたいと思います。はい。それではね、もしね、この動画が良かったら、チャンネル登録、高評価、お待ちしております。あと、皆さんのガチャ結果もね、ぜひ、どんどんコメントください。もうそれにね、ハートを押して、おめでとうございますって言いに来ますんで、はい。ぜひとも、チャンネル登録してくださった方、ありがとうございます。もう先に、ありがとうございます。これが僕のスタイルです。それでは、最後までご視聴いただき、ありがとうございました。よし、概要欄に、僕の SNS 関連が、詰め込んである、活動一覧っていうものがあるんで、そちらもね、チェックしてみてください。あとなんか欲しいものリストとかあるんですけど、あれはただ単にペン先とタッチペン、僕が使いやすい、やつを Amazon でなんかまあ、ついでやったら貼っとこうかなと思ってるだけなんで、特に気にしなくて大丈夫です。まあ、5月30日、僕、誕生日なんですけどね。それでは、これ、終わっておきましょうか。いやー、いいっすね。仮面ライダー、面白いっすね。はい。それではね、もう、長いって言われるんで、バイバイ。変身。ここカットしようかな。